シーフードパエリアを作ります。玉ねぎをみじん切りにして、パプリカを細かく切ります。スキレットにオリーブオイル、おろしニンニク、玉ねぎを入れ、炒めて、しんなりしてきたらお米を入れてさらに炒めます。そこに水、パエリアシーズニング、カットトマト缶を加えて混ぜ合わせ、シーフードミックス、アサリ、エビを入れて強火で沸騰させて、蓋をし弱火で15分炊きます。炊き上がったらパプリカを入れ、10分ほど蒸らしてパセリをかけて完成です。めっちゃうまそうやん。いただきます。美味しそうと思わはったらいいねやフォロー、コメントお願いします。